辺で待ってって。多分ね、そっち側に向こう側に行くと思う。かわいい。これ広島焼き。まあ、どうかな。なんか最近あんまり調子よくなって。はい、どうぞ、お待たせしました。そうですね、どうもありがとう。そうそう、今もちょっと食べたい。甘いやつじゃない。もう本当あれじゃないの、なんかお祭りの関係。持っててやろうか。あれよ。Yummy.